はい、こんにちは。アメリカからミーボーっていうのをダウンロードしました。ミーボーっていうのはカメラです。iPhone を使って自動的にライブ撮影ができるもんですね。これ、Facebook ライブ、Twitter、Periscope などで使えます。で、これ今、ベータ版ですけれど、アプリケーションが YouTube ライブにも対応しているということなんですけれど、まだ正式には発表してません。で、これ、私は今日買った、先週っていうのかな、今週やって登録して、599ドルのやつですね。ミーボのブラック、あ、ミーボブースト。こちら。ライブカメラ。これと、ブースターって言って、USB やこのバッテリーとかついて、あとさらにケースがついてます。この持ち運びケース。これを紹介したいと思います。これ、実は、US から送料で600、599ドルで600いくらだったんですけど、日本で関税が、ヤマトが徴収してくれて、これ、6400円の関税がかかります。面白いかなと思って買ってみました。では、これからまたご紹介します。以上です。では、開梱。開梱って言ってもね、こんな程度で、シュリンクラップ。もともと大きい箱に、段ボールの箱に入ってきたので、それを開けるだけだったんですね。よいしょ。これが、こんな感じですね。ちなみに、こういう風になって、自動的にアップ取ったり、クローズアップ取ったり、パンバックしたりするんです。あとは、ケースです。このケースなかなかいいですよ。ごそごそってやって。このケース、よいしょ、よいしょ。このケースちょっと見ましょうか。なかなかしっかりしたケースで、ミーボが入って、このスティックが、ブーストが入って、ここには予備のパーツが入るみたいですね。こうやって持ち歩きます。で、まずはこのブーストというのを出します。ブーストです。見ての通り、これのところに、エクステンディッドバッテリーライフ、レインプルーフ、イージーアタッチメント。入ってるのが、ミーボーブースト、クイックチャージパワーアダプター、多3フィート、約1メーターの USB ケーブル。ということで、おお、重て。これ、いくら重たいんだ？ 1キロ以上ありますね。で、このように、これで引っ張ってという形で。で、スタートアップガイド。多分、ケーブルと充電器ですね。後で。立派ですね、だけど。立派な。梱包です。大丈夫なんかな、こんな梱包。プラグイン using the micro USB charger cable to be activate Mevo boost。でも、これが、そうかそうか、こうなってても、裏で、中でこうなってるから、潰れないようになってたのね。で、Mevo。ミーボカメラ、ミーボマウント、16ギガマイクロ SD カードとアダプターが入ってます。で、パワーアダプターで3メーターの USB ケーブル。ほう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 。
かわいいね。こんな感じ、こんなちっちゃいものです。これが優れもんなんです。よいしょ、スタートガイド、あ、この中にこう入ってますね。まあこれで使ってまたちょっとやらせていただきます。以上です。